Здравствуйте! こんにちは。今日からあなたもマルチリンガル、理系の言語オタク、ヒューガです。今回のテーマはこちら。巻き舌、タングドリル、発音のコツです。あなたは巻き舌と呼ばれる発音はできるでしょうか？この発音はこちらにあるようなイタリア語やロシア語のような外国語のネイティブ発音で必須とされています。また、巻き舌は声楽やボイストレーニングではタングトリルという名称で呼ばれます。歌手、アナウンサー、俳優のような職業であれば、ボイストレーニングの一環として巻き舌を習得した方が良いと言われるそうです。しかし、この発音の習得方法について調べてみると、説明が漠然としていたり、感覚的な説明が多く、結論、地道にルルルルルルルと練習しましょうというアドバイスしかないやんと思ったことはありませんか？そのため、何ヶ月も何年も練習しても結果が出ないせいで最終的には諦めてしまったという人もいるのではないでしょうか。巻き舌を習得する際にルルルルルルと地道に練習するのは全くもって非効率です。なぜなら、巻き舌の発音の仕組みと全く違うことをしているからです。ならどないすればええねんと思う人もいるかと思います。実は息の吐き方といびきを組み合わせることで巻き舌は短期間で習得できます。今回は言語オタクの私がこちらにあるような様々な言語と様々な分野をまたいで巻き舌、タングドリルの習得法を徹底調査しましたのでご紹介いたします。早速ですが、皆さんがこの巻き舌の発音を理解するために簡単な実験とクイズをします。こちらに両端に穴の開いたビニール袋とドライヤーがあります。この袋にドライヤーで風を通してみるとバタバタバタと音が鳴るかと思います。ではやってみましょう。ではクイズです。このバタバタバタという音はどのようにして鳴っているのでしょうか？ 1. ビニール袋自体が自分の筋肉で動いて音が出ている。2. ドライヤーの風で袋が動いて音が出ている。どちらか一つお選びください。正解は2. ドライヤーの風で袋が動いて音が出ているでした。この答えこそ巻き舌を習得するためのコツです。今回も言語オタクの私と一緒に巻き舌を習得することでマルチリンガルになるための第一歩を踏み出しましょう。こちらが今回の目次です。その1、誤った俗説と新常識。その2、ガラスを曇らせるような息の吐き方といびきで習得する。その3、英語ネイティブ向けの手法2種類。その4、発音練習と失敗例の紹介。今回の説明では音声学やボイストレーニングで使われるような小難しい専門用語はなるべく使いません。その代わり前半で発音の仕組みを平易な表現で理解してもらった後に後半で具体的な手法、最後に失敗例を交えた発音練習という流れでお話しします。その1、誤った俗説と新常識。巻き舌に関する習得法を各言語で調べてみると多くの俗説が間違っている、もしくは非効率ということが分かりました。こちらがそういった例3つです。誤った俗説、非効率な手法の例。1つ目、ルルルルルルと発音練習する。2つ目、舌をリラックスさせる。
舌が硬い。3つ目、すべて遺伝的な疾患のせいでできないです。こういった俗説がなぜ間違っているのか、新常識や発音のコツとともにご紹介します。誤った俗説、非効率な手法。1つ目、ルルルルルルと発音練習をする。そもそも巻き舌ルは日本語のルや英語のとは音が鳴る仕組みが全く違います。日本語のルは歯茎の方に舌を一度だけ当てて音を出しています。ル、ル、ル、ル。一方、巻き舌は日本語のルの連続版ではありません。言い換えると、巻き舌は舌の筋肉を高速で動かして発音しているのではありません。冒頭のクイズで実演したドライヤーとビニール袋を使って音を出した実験のように、歯と歯茎の間を触れるか触れないかの距離にして、その隙間に強い息を吐くことで舌を振動させ音を出しています。簡単に言えば、日本語のルは主に筋肉を動かして音を出すのが基本であり、一方巻き舌は息を吐くことが基本というわけです。いやいや、息を出すのが大切とかそんなこと言われても信じられへんという人もいるのではないでしょうか。今度はこのティッシュペーパーを用いて日本語のルと巻き舌のルの息の吐き方の違いを確認してみましょう。まず日本語のラリルレロ、ラリルレロ、ラリルレロ、こちらはティッシュペーパーが動きませんね。次に巻き舌のラリルレロ、ラリルレロ、ラリルレロ。わずかですが、日本語のラリルレロと比べるとティッシュペーパーが動きます。わずかな違いすぎてまだ信じられへんという人もいると思うので、逆に強く息を吐いて日本語のラリルレロ、息を吐かずに巻き舌を発音してみます。息を強めに吐いて日本語のラリルレロを発音すると、ラリルレロとこのように不自然な日本語の発音になりますね。今度は息を吐かずに巻き舌を発音すると、このように音が出ず難しいです。もちろん巻き舌については一度習得すればあまり息を吐かずに発音できるようになります。しかしこのように実験することで息の吐き方が巻き舌音の発音に必要だということ。一方、従来のルルルルルルという発音練習は非効率だということがご理解いただけたのではないでしょうか。誤った俗説、非効率な手法2つ目、舌をリラックスさせる、舌が硬いです。巻き舌をするときは舌をリラックスされるように説明されることがあります。ただ、巻き舌ができない人からすると、舌をリラックスってなんやねん、その説明では心がリラックスせんわと突っ込みたくなるかもしれません。先ほどご紹介したように、巻き舌の発音は舌の筋肉が特殊な動きをするというわけではありません。息の出し方がポイントなので、必ずしも舌のリラックスとかストレッチはしなくても良いかと思います。他にも舌が硬い場合は巻き舌ができないという説明を見かけます。そもそも何をもって自分の舌が硬いのか、どうやって判断すればよいのでしょうか。少し話はそれますが、理系出身の私としては単に舌が硬いという表現には客観的な基準がないので好きではありません。例えば、1分間に30回以上舌を上下に動かすことができない場合は舌が硬いというような客観的な基準がないと、自分の舌が硬いのかどうか判断できないのではないでしょうか。話を戻しますが、舌をリラックスさせるとか、舌が硬いというのは巻き舌の習得には関係ないという話でした。誤った俗説、非効率な手法3つ目、すべて
遺伝的な疾患のせいで発音できないです。最後の俗説です。疾患のせいで発音ができないと、人がいるという話です。確かに疾患により統計的にこの発音が難しいという人は 2% 存在するようです。しかしそれ以外の 98% の人は発音が可能です。つまりほぼ全人類できるというわけです。でも私は例外の 2% かもしれへんしと思っている方もいるのではないでしょうか。そもそもこの発音が難しいとされる疾患、舌小体短縮症はこちらの画像のように舌を出した時に舌の先の形が違います。そしてその場合は巻き舌だけではなく他の発音もうまくできない場合があります。幼い時より舌が前に出せないのでアイスクリームが舐められないという場合もあるそうです。あなたの舌はどうでしょうか。もしそのような症状や事象がないのであれば、あなたは98% のごくごく一般的な人です。今回練習さえすれば発音できるようになります。一方 2% の疾患がある人だったとしても発音が難しいというだけで発音できる場合もあります。また日本では手術で保険適用で治療することも可能のようです。歌手や芸能人の方で治療されたという方もいますので、職業的に必要な場合、どうしても気になる場合は治療を検討してみてはどうでしょうか。その後、今回ご紹介する習得法を実践してもらえれば、疾患を持つ 2% の人でも発音できるようになると思います。以上がその1、誤った俗説と新常識でした。次は具体的にどうやったら巻き舌の習得の近道になるのか、全世界の手法を厳選し私自身の改良を加えた3種類をご紹介します。その2、ガラスを曇らせるような息の吐き方といびきで習得する。ここでは発音を扱う学問、音声学とボイストレーニングの手法を組み合わせた新手法をご紹介します。でも専門用語を知らなくても大丈夫です。なるべく簡単な表現でご説明します。まず皆様に覚えてほしいことは、巻き舌の習得のコツは息の吐き方といびきです。不思議に思うかもしれませんが、あなたが習得したい巻き舌はいびきに近い発音です。習得方法の概要を説明しますと、いびきをかくときに舌の根元が振動しますので、その振動を徐々に舌先に移動させれば巻き舌を習得できるようになるというものです。そこで多くの方が失敗するのは息を吐く量が少ないということです。そんな説明だけではどう練習すればいいのかわからへんわと思う人もいるかと思います。こちらの2つのステップに分けてご説明します。巻き舌を習得するためのステップ。ステップ1、ガラスを曇らせるように息を吐く。ステップ2、なぜいびきが巻き舌と近いのか。ステップ1、ガラスを曇らせるように息を吐く。その1で日本語のると巻き舌のるの違いは息の吐き方にあるとティッシュペーパーを用いた実験でご紹介しましたね。そのためまずは巻き舌を出すための息の吐き方を練習しましょう。巻き舌をする時の息の吐き方4種類。1つ目、ガラスを曇らせる。2つ目、寒い時に手を温める時の。中国語のやロシア語の。4つ目、中国語、タイ語、英語の有機音。こちらの4種類です。どのやり方でも大きくは変わりませんので、自分ができそうなやり方を試してみてください。語学が得意でないという人には、1つ目のガラスを曇らせると、2つ目の寒い時に手を温める時のがおすすめです。2つ目までは誰でもできるかと思いますが、念のためお手本をお見せします。ガラスを曇らせる
こちらのガラス容器を曇らせてみます。次に寒い時に手を温める時のそのやり方でできるだけ長く息を吐けるようにしましょう。目安としては4秒くらいです。では次は皆さんも一緒にやってみましょう。ガラスを曇らせる、寒い時に手を温める時の実はこの息の吐き方ができればこちらの外国語のネイティブ発音も習得したということになります。逆に言えばこちらの外国語でネイティブ発音ができる人は、各言語の文字通りはーと発音すればよいことになります。これが3つ目のやり方です。ちなみに音声学ではこの発音は無声軟口外摩擦音という名称です。気になる人はその用語で検索してみてください。最後に息の吐き方4つ目はさらっといきます。有気音と呼ばれる発音の息の出し方を参考にするのも良いかと思います。最後の有気音と無気音で詳しくご紹介していますのでそちらをご覧ください。ステップ1で息の吐き方を理解したところで次はなぜいびきが巻き舌と近いのかを理解しましょう。これができれば巻き舌の習得もすぐそこです。ステップ2、なぜいびきが巻き舌と近いのか。いびきが巻き舌に近い発音っていう根拠はどこにあんねんと思った人もいるのではないでしょうか。実は発音を行う学問である音声学では巻き舌といびきは発音の仕組みがほとんど同じとされています。こちらの図をご覧ください。赤枠で囲ったところに巻き舌といびき、そしてボイストレーニングで使われるリップロールという発音が該当します。それぞれ発音してみると巻き舌はいびきはリップロールはこの図を参考にすると巻き舌に近いのはいびきとリップロールの2つです。そして巻き舌と同じく、舌で発音を行うのはいびきとなります。そもそも巻き舌ができない人からすると口の中で何が起こっているかすらわからないのでまずは一番近い発音いびきで漢字を掴んでもらおうというわけです。では次にあなたはいびきを書くことができるでしょうか。乾いたいびきよりできれば汚いいびきの方がいいです。こちらの図で言うといびきは口外水と呼ばれる酸の場所を狭くすることで発音できます。発音すると舌の根元が振動します。ちなみにいびきができればフランス語エフ、ドイツ語エフ、アラビア語ラインなどのネイティブ発音も習得したということになります。私がすでに出している動画フランス語エフの発音でもご紹介しています。ここまでの内容で息の吐き方いびきができるようになったらこちらの2つのステップを完了したことになります。では皆様お待ちかねの巻き舌の発音練習をしてみましょう。一度私がお手本を見せますのでそれに続けて皆様も練習してみましょう。まずガラスを曇らせるように息を吐く。きちんと発音できているかわからないという人は実際にガラスに向かって息を吐いて半径10センチくらいもしくは顔と同じくらいの大きさまで曇らせてください。長く息を吐けないという方は腹式呼吸を意識してください。次はあなたの番です。ではどうぞ。素晴らしい。次にいびきをかいて舌の根元が振動しているのを感じてください。いびきはなるべく汚いいびきの方が振動します。
次はあなたの番です。ではどうぞ。素晴らしい。次はいびきとこの息の吐き方を同時にもしくは交互に行うイメージで発音します。ティッシュペーパーを揺らせるくらい前方に息も吐き続けましょう。次はあなたの番です。ではどうぞ。素晴らしい。最後に舌先の位置を調整し、巻き舌になる位置を探します。次はあなたの番です。ではどうぞ。素晴らしい。もちろん今すぐできなくても構いません。後で詳しく練習しますのでご安心ください。以上がその2、ガラスを曇らせるような息の吐き方といびきで習得するでした。その3、英語ができる方向けの手法2種類です。こちらは英語ネイティブ向けの手法となります。さらっと説明しますが、better や through が発音できない場合は発音練習のパートまで飛ばしてもらって構いません。手法1、ダウン音化した T や D を連続して発音する。アメリカ英語やカナダ英語では母音に挟まれた T や D は R 音化します。一般的にはダウン音化と呼ばれ、アメリカ英語話者は D の音として認識します。例えばこのように発音が変化します。 better が better、 water が water、 pudding が pudding、 what is this が what it is となります。日本の学校教育ではダウン音化について教わらないので、リスニングで聞き取れないという悩みの原因になっている発音ですね。プディングが日本語でプリンとなったのもこれが原因かもしれません。ちなみに音声学の記号では R の端っこがないこの記号を使います。パッと見では分かりにくいので覚える必要はありませんが、今回は説明のために使います。もしこのルの発音ができる人は、例えば better のル、better のルだけを連続して発音してbetter better better と巻き舌に近づけるように発音してみてください。手法2、 through で練習する。手法1はアメリカ英語やカナダ英語の場合でしたが、今度はイギリス英語ネイティブでもできる方法です。through と発音するときにこれまでご紹介したコツを意識すると巻き舌が発音しやすいかと思います。というのも th から直後の の発音に移るときに自然と手法1と同じダウン音化した発音 るに変化しやすいからです。あとは同じように through と練習して巻き舌のるに近づけるだけです。英語ネイティブでない人には非常に難しい手法だと思うので、次の発音練習をしてみながら習得していきましょう。その4、発音練習と失敗例の紹介。最後に発音練習です。失敗する例やここまででご紹介できなかったポイントもご紹介しつつ、私と一緒に発音練習してみましょう。練習する際のコツはこちらの通りです。巻き舌、タングドリル、発音のコツ。日本語のるや英語のは意識しない、全くの別物。2つ目、
ガラスを曇らせるように息を吐く。3つ目、いびきの振動を感じる。4つ目、舌の位置を調整し振動を舌先に持っていく。こちらの4つです。発音練習のためにティッシュペーパーを1枚だけご用意ください。家に鏡があれば後で鏡の前で練習されるのも良いかと思います。冒頭のドライヤーと両端に穴が開いている袋に風を通す実験のように、袋がバタバタバタと音が鳴るちょうどいい隙間を作って、そこに風を送り続けるというイメージで発音練習をしましょう。まず私が簡単にお手本を見せます。ガラスを曇らせるように息を吐く。次にいびきをかいて舌の根元が振動するのを感じてください。いびきはなるべく汚い音の方が振動します。次はいびきと息の吐き方を同時にもしくは交互に行うイメージで発音します。ティッシュペーパーを揺らせるくらい前方にも息を吐き続けます。最後に舌先の位置を調整し巻き舌になる位置を探します。はじめはお手本通りうまくできないかもしれませんので、次は失敗例をご紹介しながらどうやって調整すれば発音できるのか詳しく解説していきます。舌先に力が入りすぎている、日本語のるや英語のを意識すると舌先に力が入って失敗します。巻き舌はそれらと違い、筋肉で動かすというよりは息で舌を振動させることで発音します。日本語のるや英語のとは別物だと思って、はじめは舌先の位置を気にするより舌の上に空気が流れることを感じられるように息を吐くことに集中してください。吐く息の時間が短い。練習なので瞬間的にハッハッハッと息を吐くのではなく、できれば4秒間息を吐くことを意識してください。長く息を吐けないという人は腹式呼吸を意識してください。特に練習の際は息を吐く時間が長いほど発音しやすいです。しかし連続で発音練習すると酸欠になったり気分が悪くなるのでご注意ください。ガラスを曇らせるように息を吐いていない、前方に息を吐きましょうというとふーっと吹くだけの人もいるかもしれませんね。息の吐き方は手を温める時のはーやガラスを曇らせるようにはーと息をしてください。自分で発音できているかわからないという人は自宅にある鏡や窓ガラスに息を吐いてみて、半径10センチくらいもしくは顔と同じくらいの大きさまでガラスが曇るか試してみてください。いびき音ではあるが舌が下がっている。舌先の位置を調整する際のコツです。巻き舌を発音する際に舌の上側は見えません。いびきをかいた後、舌の位置を調整する際はシャやチャーのように舌は上げておきましょう。息が流れる方向が前方ではなく下の側面になっている。いびきを出しても下の側面から息が漏れるとティッシュペーパーも動きません。例えばこんな感じですね。舌先の方または上の前歯の間から息が出るイメージで練習しましょう。練習時は笑顔を意識すると上の前歯から息が出るのが分かりやすいので習得しやすいかもしれません。そこまでできているが舌が歯茎に密着している。舌が歯茎に密着すると
舌先が吐く息で振動できません。冒頭のドライヤーと両端に穴を開けた袋の実験で例えるなら、風の吹き出し口をセロハンテープで留めてしまっている状態です。シャのように舌先が歯茎に密着しない位置で息を出しながら、いびきの振動を舌先に移動できるように練習しましょう。もう一回発音練習。今度は先ほどの失敗例を踏まえて再度発音練習をしましょう。ガラスを曇らせるように息を吐く。ではどうぞ。素晴らしい。次にいびきをかいて舌の根元が振動しているのを感じてください。いびきは、乾いたいびきよりなるべく汚いいびきの方が振動します。はいでね、といういびきよりといういびきの方が振動します。ではあなたもどうぞ。素晴らしい。次はいびきと息の吐き方を同時にもしくは交互に行うイメージで発音します。ティッシュペーパーを揺らせるくらいに前方に息も吐き続けましょう。最後に舌先の位置を調整し、巻き舌になる位置を探します。練習しすぎるとちょっと酸欠気味になるので注意しましょう。これで発音練習は以上です。今回ご紹介した内容に注意しながら発音練習をしてみてください。とはいえ動画だとあれ注意点どこやっけという感じで忘れた時に探すのが面倒かと思います。この動画でお話しした内容はブログにも全く同じ内容を記載していますので、復習用練習用にお使いください。 YouTube の概要欄からご確認いただけます。最後に今回ご紹介したコツを簡単に復習しましょう。巻き舌タングトリル発音のコツ。1つ目、日本語のるや英語のは意識しない、全くの別物。2つ目、ガラスを曇らせるように息を吐く。3つ目、いびきの振動を感じる。4つ目、舌の位置を調整し振動を舌先に持っていくでした。以上が巻き舌タングトリル発音のコツでした。今回は視聴者様からの巻き舌の習得方法について教えてくださいというリクエストにお答えして徹底調査し動画にしました。音声学やボイストレーニングの動画やサイトまでありとあらゆる分野から情報収集し解説しましたがいかがでしたか？ここだけの話、この動画で解説しておきながら、私の場合は中学生の時にずっとお風呂場でルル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 ルと練習し1ヶ月くらいで習得しました。めっちゃ非効率な方法やけどどうしてもロシア語ネイティブ発音で話したいねという気合で乗り切りましたが、この動画を見た皆様には絶対にお勧めしません。ぜひとも今回ご紹介した方法で皆様ができそうなもので練習してみてください。1日2日ですぐにはできないかもしれませんが、今回のコツを使い練習すれば半年が3ヶ月という感じで期間短縮につながるのではと思っております。もしこの動画のここの説明が分かりにくかったとか、私はこうやって習得できたという報告をいただけましたら、それらのご意見をまとめて新手法として共有できればと思っています。もし動画を見ても
どうしても習得できないという方は、あなたが発音されている動画ファイルや音声ファイルを私にお送りいただければ、私は音を聞くだけであなたの状態がわかりますので、アドバイスも可能です。詳しくは動画の概要欄をご覧ください。最後にチャンネルのご紹介です。私のチャンネルでは、今日からあなたもマルチリンガルというキャッチフレーズで、誰もがマルチリンガルになれる具体的な手法をご紹介しています。今回の動画のように、本来は音声学で扱われるような小難しい発音の習得術をマルチリンガルを目指している方に分かるように、なるべく専門用語を使わず解説しています。発音だけではなく、少しマニアックで役立つ文字の習得法などもご紹介しています。 YouTube、ブログ、Twitter 等で情報発信しておりますので、興味がある人は動画の概要欄からご確認ください。ではまたお会いしましょう。ダフトレッチ。動画を最後までご視聴いただきありがとうございます。私のチャンネルのキャッチフレーズは、今日からあなたもマルチリンガルです。あなたは何カ国語も話せる人間になりたいなと思ったことはありませんか？一説によると、世界の 60% の人はバイリンガル以上のスキルを持っていると言われています。つまり世界的に見れば2カ国語以上話せるのは当たり前ということです。しかしこれまでマルチリンガルのスキルは特殊な環境で育った人に属人化していたり、いざ学ぼうと思っても勉強方法は手探り状態ということが多かったのではないでしょうか。私はそんな状況を変えたいと思い、動画やブログで自分のスキル、手法を公開していきます。将来的にはそろばん教室や武道教室のように、そこに参加すれば誰もがマルチリンガルになれる、そんな場作りをしていきたいと思っています。今日からあなたもマルチリンガル、そんな私の夢にもし共感・賛同いただけたら、 YouTube のチャンネル登録、いいねボタンをお願いします。 YouTube の他にブログや Twitter もやっています。動画の概要欄に貼っていますので、興味があればぜひご覧ください。ではまたお会いしましょう。さようなら。